懸賞金の組織を尾行して、数時間が経過した。数時間尾行してるけど、何も収穫がないね。神社に人を集めて話が終わっても、解散しない？なんか変だな。さつき、引き返そう。そう言った瞬間。まんまと俺たちの罠にかかったな。お前らこいつらを捕らえるぞ。お前はあの時の能力者、なんで生きている？俺がとどめを刺したのに。お前は何も知らないんだな。どういうことだ？お前たちは、一体何を隠している？別に隠してなんかいないさ。俺たちは一人の能力者から、生み出されたクローンってだけだ。その衝撃の事実に驚くのだった。